ご主人様、お店に近づく人影ありです。戦闘態勢はいいですか？ Are you ready？ 先にこっちから捕まえに行った方が早い。うまくやるから私に任せて。見て、あそこ歩いてる女の人、すごく甘いもの好きそうなスイーツ顔してるよ。おお、スイーツ。でもショコラ、それあんまり褒め言葉じゃないから、お客さんの前では気をつけるがよろしい。するぞ。いにゃちゃいにゃ、いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。キャー、なんですか？ご注文はにゃんでしょうか？おすすめはあれです。あれ、あれです。ケーキ。紅茶もあるの。その、あったかいのと、冷たいのと、暑いのと、冷たいのと。ふむふむ、立地といい、色使いといい、なかなか素晴らしい店構えじゃのう。内観のセンスもシンプルを基調に、小物なども落ち着く空間づくりで素晴らしい。ふむ、気に入った。ここにあるケーキは全部わしが買おうではないか。さあさ、店主、ありったけケーキを詰めるがいい。あ、カードって使えますよね。はっはっは、しぐれとはなんぞ。お主、誰かと勘違いしてるようじゃの。そんな、プリッチーで一途な兄様の妹のような娘っ子がこんなところにおるはずないではないか。よいよい、無礼は気にするでないぞ。せっかくの開店日に水を差すような真似はしたくないからの。とりあえず、黙ってありったけのケーキをよこすがよい。いいねで買おう。早くせい。客をより好みするとは何たることじゃ。そんな態度では、毎日通って開店と同時に買い占めてくれる乗客を逃してしまいますぞ。商売とは、稼げる時には非常にでも稼がねば成り立たぬのです。それに、兄様にそんな冷たい目で見られたら悲しいのです。これでも何か力になれればと思って今日まで我慢をしましたのに。しぐれちゃんだ。久
その格好、流行ってるの？あ、こら！わしはしぐれちゃんではな！あ、ちょ、マント引っ張るでな、あ、ちょ、よー、数日ぶりだな、ショコラ、バニラ。あら、それが制服？かわいいじゃない。孫にも衣装って感じで。ショコラちゃんもバニラちゃんも元気そうでよかった。急にいなくなっちゃうから心配したんだよ。そうだよ、すごくすごく心配したんだよ。カショウ様についてくなら一言言ってくれればよかったのに。ごめんね、ついつい勢いでのことだったから。また会えたから問題ない。みんな元気そうで何より。うんうん、猫たちも感動の再会を喜んでいるようで何よりですね。お久しぶりです、兄様。元気そうで安心いたしました。実の妹に愚問です、兄様。一言で言えば、妹の愛にございます。まるで芸風のように言うのはやめてください。しぐれは本気ですのに。よいよいよ。素敵なショップカードにございますね。さすがは兄様です。引っ越しの時に送り出してくれた取引だから仕方ない。その通りにございます。決してショコラやバニラが悪いわけではないのです。ですから責めるなら、この妹めをソフトめな言葉責めにてお願いします。ちょっと強気めで。しぐれは兄様のことをとても心配しておりました。ご軽症で何よりです。なあカショ、水くせえだろ。しぐれも他人じゃねえんだからさ。
時暮れはここ数日本当に気が気じゃなかったんだぞ。私たちの飯忘れるくらい。ねえ、ほんと困っちゃったわよ。檻に入れられた動物みたいに部屋の中をぐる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 回ってはため息ため息でさ、連絡先を教えるくらいすればいいのに。そんなに私たちと縁を切りたかったなら別だけど。どうせあれだろ、一人で何も言わず去ってこれかっこいいとか思ってたんだろ。ああ、ありそうありそう。人の男って本当にめんどくさいわよね。心配してたんですよ。2匹ともしぐれちゃんのパソコンとか携帯電話でカシオさんの名前を必死に検索したりしてね。2匹とも素直じゃないからね、年長者の割に。私もいざとなったらしぐれ様の代わりに自分の足で探すつもりだったけど。様の耳には入らないようにしておきますので、ご安心ください。そんなことは何も。私はいつでも兄様を見てきましたし、これからも応援していますから。お母様は兄様のことをとても心配していらっしゃいますよ。落ち着いたら一方だけでも連絡をしてあげたら安心すると思います。はい、では約束の指切りです。兄様のソフトな言葉攻めも少し期待はしていたのですが、ポッ。でも本当に立派で素敵なお店ですね。もう兄様が隠れてケーキ作りをしなくても良いのだと思うと、しぐれまで嬉しくなってしまいます。家の和菓子も好きですけども、兄様のケーキは世界で一番ですから。これでもう本当に兄様が家には戻らないと思うと、寂しさで胸が締め付けられてしまいますが、でもきっとこのお店もたくさんのお客様に愛していただけることでしょう。私、洋菓子店の厨房は初めて拝見しました。やはり水無月家の和菓子の厨房とは置いてあるものが違うのですね。兄様はこちらでケーキをお作りになるのですね。和装の兄様も垂涎者でしたが、パティシエバージョンも女心にキュンキュン来るものがあります。ああ、許されることであればライブカメラを設置して
兄様のお姿を24時間めでられるようにしたい。でも、ショコラもバニラも元気そうで安心しました。兄様ならきっと受け入れてくれると疑っておりませんでしたが。厳しいしつけも愛情あってこそですから、猫たち自身のためにもです。はい、しぐれは兄様のことは何一つ疑っておりませんから。でもお店で働かせるのなら、ちゃんと資格を取らせないとですね。違いますよ、兄様。そうではなくてですね。猫を単独行動させたり、従業員として扱うには、対象の猫に単独行動許可証という資格が必要なのです。許可証なく外を歩いたりしたらば、猫は警察に補導されてしまいますから。それに許可証なく従業員としては使えません。無料のお手伝い程度ならまた別の話なのですが。ちゃんと全員いつでも持っていましたよ。では兄様、どうぞこちらへ。まあ、猫として鈴くらいは持ってないとね。自由に外も歩けないなんて不便でしょうがないし。あたしらは猫の中でも選ばれし猫ってわけよ。そんじょそこらの猫とはちげえってわけだ。一応合格割合は10匹に1匹くらいって言われてますからね。もうゴリゴリってくらい勉強も大変でしたよ。しぐれ様の猫なのに鈴持ちでないなんて、それはご主人様に恥をかかせてしまうことだからね。猫の身分証明書代わりになりますし、これがあると何かと便利なのですよ。人の集まるペット禁止の施設やイベントでも問題なく入れますし、他にも GPS 機能で迷子にもならないですしね。自分の店内で少し働かせるくらいで文句は言われないですが、従業員としてちゃんと使うならば資格は取らせた方が良いかと。ショコラとバニラもそろそろ鈴を取らせようかとは思ってはいたのですよ。ですからこれもちょうど良い機会かもしれませんね。ね、ショコラ、バニラ。ご主人様のお役に立てるのでしたら頑張ります。すっごく頑張りますよ。これでみんなと一緒にお出かけもできる。仲間外れは寂しい。もちろん飼い主である兄様の協力も必須ですからね。その通りです。人間社会の常識を身につけることによって、もっと豊かな生活を送れるのです。はーい、ショコラも鈴持ちになって
ご主人様と遊園地とか行きたいです。私は遊園地もいいけど水族館に行きたい。イルカとかペンギンとかシロナガスクジラとか見たい。うんうん、私も鈴をもらう前は留守番とかもあったから寂しい気持ちはよくわかるよ。応援してるから一発合格できるように頑張ってね、ショコラ、バニラ。うんうん、これだから頭でっかちなメインくんは困るよな。別に合格さえすりゃ回数が問題じゃねえんだよ。もらえる鈴は同じなんだしよ。それが唯一の自慢とか、乳臭いガキすぎてお里が知れるわ。離乳食でも食ってろっつーの。ふん。自分は試験に2回も落ちたからってひがむことないんじゃない？は、もしかしてその短い手足が実技で不利だったの？なんだとこら！これがマンチカンのアイデンティティなんだよ！ガキが猫語るなんて2000万年早えんだよ、このダボハゼが！無駄に年だけ取ってる猫に先輩面されたくないね。尊敬されたければそれだけの価値のある背中を見せてほしいな。喧嘩はダメだってば。二人とも落ち着いてね。そうだよ、あまりストレス溜めると円形脱毛症になっちゃうよ。あ、そうだ、こないだご主人様が買ってくれたおもちゃがあるんだよ。あれで遊べば細かいことなんかどうでもよくなるんだよね。あずきもココナツも本当に飽きないわね、毎日毎日。あ、もう暴れるなら埃立つから外でやってよね。外で。水無月家の平常運転だね。それゆでも変わらず。メイプル、紅茶入れてあげる。何がいい？アスズメはダージリソ。バニラは素直で可愛いわね。じゃあ、おすすめちょうだい。あと名称は、ダージリン、ね。オッケー、任せといて。お客さんとして初入れは、メイプルに捧ぐ。喧嘩は終わりですよ。はい、はい、兄様の新たな門出の日に喧嘩とはどういうことですか？そんなことでは鈴持ちの水無月の猫として恥ずかしいことですよ。ショコラたちまだ鈴持ちじゃないけどね。ねえ、だからまだ恥ずかしくない。私は喧嘩してないし。はあ、大バカたちのせいでとんだとばっちりね。んだとてめえ、実は一番ビビリで情けねえくせに余裕ぶりやがって。夜トイレに行くときは部屋と廊下の電気全部つけていかないとダメなくせにね。私は夜行性とか夢とかそういう本能に流されない猫だって言ってんでしょ、このバカにあたしが。そんなところがめいちゃんの可愛いところですからね。普段のタカビも可愛く見えてしまうというか。ふしゃー、魔法少女みたいな格好してるくせに私のことバカにして。魔法唱えさせて YouTube に動画アップするわよ。ひどい。インターネットの海に放流したら一生消えないですよ。それに魔法少女だってしぐれちゃんが似合うって言ってくれてるんですからいいじゃないですか。にゃーん。はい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 、静粛に。
静粛に。繰り返しますが、今日は兄様の新たな門出記念日、私の新たな祝日が生まれた日です。そしてここにあるケーキは先ほど全部私めが買わせていただきました。よって今日だけは猫たちも好きなだけ食べていいですよ。マジでかしぐれ、ニコ食いとかしてもいいのか。全部食べ放題ってことは、ワンホール全部食べてもいいってこと。ケーキならお茶はアールグレーにしてもらえる？ああ、もちろん。温度はぬるめにしてね。はーい、お任せあり。ご主人様もしぐれちゃんも紅茶でいいよね。私も手伝う。看板猫として初働き。はーい、じゃあ私は外に売り切れ閉店の紙貼ってくるね。兄様、妹めはあーんをあーんを所望にございます。お買い上げサービスにそのくらいのサービスはしてもいいと思うのです。あーん、おめえらこれ歌唱のやつもなかなかやるじゃねえか。まさか僕の猫背にケーキワンホール食べれる日が来るなんて。ああ幸せ、僕は今猛烈に幸せだ。あうんうんうん、いい香り。やっぱり猫舌にはぬるめよね。お茶受けにアップルパイちょうだい。私、焼きたてのアップルパイが食べてみたかったんです。歌唱さん、御所ですからお願いします。ご主人様、シュークリームがもうなくなっちゃいました。至急増産をお願いします。ビシッ、うん、ご主人、茶葉のストックに手が届かない。とってネコパラ。ご主人様、ご主人様、見てください、すごいですよ。すごい、めっちゃかわいい、本当にすごい、本当に。いいから来てください、本当すごいんですって、本当にすごいんです。いいからこっち、百聞は一見にしかず、見た方が早い。
しぐれちゃんが全部手配してくれたんですよ。すっごい可愛いですよね。不憫に思ったしぐれが用意してくれた。これでご主人もソファーで寝る日々からさよならだね。ショコラと一緒でも余裕。主人もきっとそう言うだろうからって。にゃーん、ご主人様のお部屋もお揃いで素敵です。ご主人ベッドも負けず劣らずバインバインのふっかふか。どうです、ご主人様も嬉しいですか。しぐれの兄思いな心にはほんと頭が下がるね。猫パラ。ありがとうございました。またのご来店をお待ちしております。